大学の100周年を祝うためにワインを作ろうっていう。ここのお店を立ち上げて経営をさせていただいてて。今社長さんってことなんですか？そうです。うわすごい。大学2年生の時からその引きこもり支援というものをやってまして、まあ、そういった人たちを救えたらいいな。日照簿記3級から日照1級までの講義をしております。地域活性化っていうのをキーワードとして研究教育活動をやってます。自分たちのアイデアを企画するというものになります。結構いろんな学部の方が集まってたのでいい刺激になりました。無理をさせない省エネを意識してもらうために活動を行ってます。実は 99% 就職率になっています。おー、やってみるという学び方を実現するために、やってみるという学び方、千葉商科大学。